悲しみの向こう、片柳宏。6月13日。偉大な人。どれほど偉大なことを成し遂げたとしても、その人が偉大な人とは限りません。逆に、世間から注目されなくても、家族や友人、大切な人たちを守るために、日々、コツコツと働き続ける人は、どんな場合であっても、称賛されるべき偉大な人です。